商売繁盛かなやんで。うわ気持ち悪いの。いや、スルッと案外抜けた。スルッといけた。もうちょっと大丈夫。お腹が使えたら引っ張ってあげる後ろ。ほんまに？うん。あ、やっぱり経過の。肩どうです？もうきつい。これで無理やり行ったら後が怖いかな思って。きついかな。余裕。あ、取らんこれ、取らんじゃろ。なんかね。取らんじゃろ。お尻が。腰ね、ちょっと斜めに。取らん？もうちょっと斜めに。手伝うよ。待ってよ。あ、もうこれ通るわ。通る。はい。取った。あ、危なかった。よかった。やった。はい。これで商売繁盛かな。